2番線に下り列車が参ります。現物から2番線の内側にお下がりください。まもなく列車が参ります。お待ちください。現在はまだ信号が赤です。L 特急ワイドビュー飛騨号大阪名古屋行きは現在長森駅にて停車中。現在も信号が赤、出発までの見込みは立たず。6時47分、現在の時刻は6時47分。出発時刻より大幅に乱れております。高山線長森駅。正面からもう1両接近中。
まもなく2番線に下り列車が参ります。危険ですから2番線の後ろあ、平や平。現在もまだ信号は赤です。現在もまだ出発の見込みは立っていません。新中方面からは電車のライトが見えます。新中でも電車が停車している模様です。現在長森駅にて長時間の停車をしております。特急ワイドビュー飛騨大阪行き名古屋行き、現在の時刻は18時50分7秒。7月31日日曜日18時50分。出発の見込みはまだ立ちません。進行信号が出ました。特急飛騨号出発です。ワイドビュー飛騨長森駅を出発。